え、そうですね。あ、青崎来た。あ、寝てた。ああやってですね、あのちょっと油断すると、あの原人の餌を取っていくんですよ。これはあの当園であの飼育している青崎ではございません。野生の青崎が勝手にやってまいっております。はい、このペンギン、フンボルトペンギンという名前ですが、名前の通り、フンボルト海流が流れ着く南アメリカの海岸に生息しております。世界中の動物園などでも、あのポピュラーなペンギンなのですが、なぜかですね、日本国内では、あのこの繁殖が非常にあのうまくいっておりまして、世界中で飼われている、動物園で飼われているペンギンのかなりの割合をあの日本で飼育しております。他の国ではなぜかあの繁殖がうまくいかないらしいんですよ。はい、泳ぐ姿もですね、非常にあのなんか鉄砲の弾が水の中をキュンってようにして、この流線形の体とあのひれ、フィンをあのよく使って素早く動いておりますが、地上ではこの本当にあのよちよち歩き、あのペンギン歩きという特に重要な歩き方をしております。時々ですね、ペンギンはお尻の下にすぐかかとがあるじゃないかとあの言われる方もいらっしゃるぐらい、あの見た目の足の長さは短いです。ところがこのペンギン、あの足の骨はですね、ちゃんと他の動物と同じような構造がありまして、それが体の中にあの折りたたまれて入っているんですね。ですから、この骨格標本などがありますと、あのちゃんと他の動物と同じ足の構造をしているんだなというのが分かります。この冬の寒い時期、この時期のペンギン、この、羽毛の色がちょっとあの青みがかったあの黒ですね。これがですね、大体あの春の連休ぐらいからうわーっとあのメタボになってまいります。かなりあの太めになってまいります。そしてその太めになった羽毛があの一斉に抜け始めるんですよ。その時は羽毛がまだらになりまして、とてもあの見た目が汚らしくなりますが、それが抜け落ちてしまうと新しい羽毛に生え変わって、その時があの一年のうちでも一番美しい姿になります。本当にあの青びたりするような綺麗な姿になりますので、ぜひ冬の時期にも、ご来園いただきまして、この先人の姿をご覧ください。またあの成長しましたペンギンは胸元にあの白いところに黒い帯がありますよね。あの一本この、 あの白いあの白地に黒のこのライン、これはですね、大人のペンギンだけです。卵から帰った、1年以内のヒナのペンギンにはこの黒い帯がありません。ですからもし新しい赤ちゃんペンギンが生まれた時は胸元が真っ直ぐでございます。それまであの覚えていただくと、あのペンギンご覧になるときにも楽しいかと思います。はい、やはりですね、ペンギンの中にも良い子の良い子と悪い子がおりまして、なかなかたくさん食べられない子もおります。このペンギンのご飯ですが、通常は夕方にあげるんですが、今日は午前中のおやつタイムで、そのうちの一部分を先にあげております。またペンギンの人間で言えば腕に当たるところ、そこに、帯がついているのが分かるかと思います。
プラスチック の、 あの輪っかをかけておりまして、この、 あの色の組み合わせでどこで生まれたのか、そして性別、そして個体の名前もこれで分かるようになっております。あ、遅かった。後ほど時間があればこの色の組み合わせをご覧になって、一覧の表から、あ、この子は名前なんて言うんだっていうのを、探してみていただくのも楽しいかと思います。はい、用意しておりました、あの小味の方もあの終わったようです。ペンギンたちも、あ、上の方に立ってあの上がってきたのはもうかなりですね、満足して上がってきているようですね。はい、短い時間ではございましたが、ペンギンのおやつタイムこれで終わりしたいと思います。本日のドラゲン誠にありがとうございました。ありがとうございました。